はい、なんだっけ、行かないつもりが朝になって突然行くことになった、なんだっけ、アースデーの2023年、2023か、2023 in 川棚ね、ここに来ましたよ。もう一人でね、なんだっけ、台車をね運転してきました。もうちょっとどうしようかと思ったんですけど、どうしても行きたくなって来ました。ちょっとね、マヤと一緒に来たら夕方までいなきゃいけないので、それはちょっと辛いので自分で運転してきました。はい、歌良かったです。後で聞いてください。
いや